파울입니다. 見て、マイコーヒーハウスだって、かわいい。え、なんか綺麗になった。てか見て、桜綺麗。あとであっち側ちょっと歩いてみようか。おお、おおおお、わあ、めちゃめちゃ天気がいい。すごい眩しい。わあ、やっぱそこやばいね。見て桜、いやー、満開満開。はい、ということでおはようございます。いやい、なんでこんなにテンション高いかっていうと、今日は久しぶりに髪の毛を染めに行くんですよ。で、髪の毛を染めるといえばその前に腹ごしらえをねするじゃないですか。はい、でいつもはキンパプチョングとかキムガネとか行くんですけど、今日はすごいね、あのすごいいいお店を見つけたんですよ。でちょうどシンチョンだし、なんか多分ね、あの留学生さんたち最近すごい入ってきてると思うんですけれども、あの留学生さんたちにもすごい多分使えるお店だと思うんですよ。何食べるかは、まあラーメンとキンパがやっぱ惹かれるかなって感じなんだけど、でもなんかいろいろね、トッポッキとかもあるらしい。で最寄りの駅はシンチョン駅で、出口が7番出口になります。7番出口、それでは、はい、あのいつもの定番の朝ごはん行ってみたいと思います。それでは、うん、あ、そうで、そうそうそう、でその後にずっと行きたかったカフェがあるんですけど、そこにもね行きたいと思うんですよ。それもね、なんとシンチョンにあってね、そうぴったりなんですよ今日は本当にじゃ あ, あの朝ごはん食べてカフェ、私がずっと行きたかったカフェ行ってみたいな感じにしたいと思います。はい、あとなんかすごい桜が綺麗だから、あのしんちゃんのその道並み、道並み、街並みも一緒に、はい、写していきたいと思います。それではゴー。じゃあこちらが新町の7番出口になります。7番出口から出るとすぐね、あの横断歩道があるので、こちら渡っていきます。はい、じゃあ渡ってくると前ね、花うねんっていう、大きい銀行があるんですけど、これを、右に、はい、曲がります。でこんな感じで少し歩いてくると、じゃじゃーん、こちらになります。アイガンボザキンパ、はい、こちらになります。で朝6時半からね、あの夜の8時半までやってますので、授業前に、はい、食べに来たりとかでも行けます。はい、ということでじゃあね、入っていきたいと思います。やせよ、すごいいろいろある。ゴンドレキンパ、おでん、わさびキンパ、ベランキンパ、コギキンパ、タッカスのサルソース、スイチキンパ、ダムチキンパ、チーズキンパ、メッコンコチュ、アボカドキンパって、ニューチキンパラーメン、アボカドキンパも気になる。アボカドキンパ食べよう。キンパとラーメン。辛ラーメンだ。で、全部のキンパにコンドゥレナムルが入りますって。食べれない材料がある人は言ってください。
これはセルフです。はい、ということで今頼んだんですけど、アボカドキンパっていうのがあったの、すごくない？初めて聞いたんだけど、まあ、ちょっと気になると思いまして、はい、頼みました。とりあえずコプンシクチって言って、まあ、キンパチョングみたいな感じなんだけど、基本的にラーメンとキンパとあとトッポッキがある感じかな。で、チーズ追加とか自分でできて、お持ち帰りじゃない人はラーメンを作ってくれます。でセルフコーナーには、たくあんとスープがあるので、それを持ってきて全然自由です。감사합니다。失礼します。じゃあちょっと続いていきます。人が作ったラーメンが一番美味しいですからね。はい、じゃあこちらが、てかマジで辛ラーメンめちゃめちゃ久しぶりなんだけど食べるの。こちらが辛ラーメンで、ね、具材が別にネギとそれからもやしたっぷり入れてくれました。私はチーズ追加しなかったんですけど、チーズ追加だったりとか卵追加もできます。私は超オリジナルが久しぶりに食べたかったので、はい、これ食べます。これは完全なる飯テロでしょ。감사합니다。わー、美味しかった。やばい、めっちゃ美味しそう。じゃじゃーん。はい、じゃあこちらがアボカドキンパです。じゃーん。アボカドがね半分入ってんだって。じゃあ食べていきたいと思います。いや、めっちゃ美味しそう。それではいただきます。マジで超久々に食べた。もうお家で最近ラーメン控えてんのね。いやー、やっぱだ、いろんな美味しいラーメンあるけど結局戻ってくるのは辛ラーメンですよ。ちょっとキムチがないのが残念なんだけど、じゃあ、はい、こちらのアボカドキンパ食べてみます。ラーメンだこれ、めっちゃ美味しいんだけど。やば、めっちゃ美味しいんだけど、これを食べにでも来るべき。めっちゃ美味しい、めちゃめちゃ美味しい、マジで。今まで食べたキンパって一番美味しいかもしれない。美味しい、これ買って帰ろう。うん、また美味しい。想像できないかもしれないけど、アボカドが入ったキンパとラーメンのスープがめっちゃ合う。私ツナキンパとかチーズキンパが一番好きなんだけど、一番好きなキンパ変わったわ。うん、あ、マジ美味しい。この店が8時半までじゃん。今この動画が上がって今新町にいるって人がいたら8時半までに来て食べてみてほしい。間に合わなかったらもうね、明日。もうマジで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 美味しい。アボカドキンパだけでも美味しいけど、ラーメン頼んで汁を入れてほしい、口の中で。うん、美味しい。この口コミがめちゃめちゃ良かったので、今食べてみて味もめっちゃいいんだけど、店員さんが息子さんとお母さんなのね。すごい仲いいの、雰囲気がいい。でさっきなんか宅配の人来たんだけど、うん、挨拶がめちゃめちゃでかい。すごいね、愛想が良くて、なんか口コミがいい理由が分かった。今まで食べてきたキンパの具材で一番美味しい。本当に本当に。
思議なことに口に入れるたびに大きさに感動する。いや、なんかキンパの新しい道開けたって感じだわ。아진짜정말맛있었어요왜요저아보카도김밥처음먹어봤거든요아저인생김밥이에요진짜진짜요아보카도김밥하고라면진짜짱이에요진짜로 와진짜잘먹었습니다감사합니다그럼뭐맛집유튜브이런거하는거예요아네맞아요 맛집이라고좀말을세게할게요 네잘먹었습니다 네ごちそうさまでした。はい、もう本当にお世辞なしでマジで美味しかった。ビビるわ。本当にもう本当に本当に美味しかった。本当にいや、これはこの朝からやってて、このクオリティで、しかもお店の人もすごい気持ちいいな、接客してくれるし、もう最高だわ。最高。今日は朝からいい日だわ。もうね、本当に胸を張っておすすめできますね。ということで、まあ新町の方すごい今桜が咲いてんですよ。なんかちょっと桜ちょっと見て、私が行きたいカフェが10時からなので、そっちの方行ってみたいと思います。なんかここがね、新しくできたっぽいんでね、マイケークカフェとか行って、かわいいの、こういうケーキ売ってるっぽい、ザ韓国のさ、かわいいケーキ、かわいい、かわいいんだけど、中に入ってみたいけどさ、中に入ったら買わなきゃいけなくなっちゃうからさ、見えないんだけど、かわいいね。はい、じゃあここしんちゃんの 1,2 番出口なんですけど、ここからね、ちょっと見えるかな、前の桜すごい綺麗。うわー、満開だ。わー、見て、満開だよ。うわー、最高や。うわー、まだ全然花びらも落ちてない。わー、もう写真撮ろう。この携帯マジでズームがやばいの。じゃん、見て、こんなにズームしてもさ、めっちゃ綺麗なの。10倍ズーム。わー、わー、マジで綺麗だ。いや、でも私桜よりさ梅派なんだけど、こうやって写したら映るかな。桜満開。わー、まだつぼみのやつとかあるもん。映るかな。見て、ほら、まだこんなにつぼみ。わあ、今用意度とかめっちゃ人多いんだろうな。ここ2年間さ、コロナのせいでお花見禁止とかだったじゃん。だからあんまり、なんていうの、こういっぱい咲いてるこう桜を見てなかったんだけど、お家の近くにあるちっちゃい、なんかこう何、小学校の桜とかしか見てなくて。でもなんかすごい、やっぱ桜っていいっすね。じゃあ、あと5分、あと5分歩いてカフェ行きたいと思います。はあ、幸せや。トラックだ。はい、見つけた。え、やってないのかな。10時からじゃないの。魚卵市って書いてある、はいはい、じゃあ、時間になりましたので行きますよ。あ、開いてる。さっきなかった椅子が出てるもん。こんにちは、ヨモパナよ。언더라스를다뜻한걸로주세요. 네. 하고 카이막 하나 주세요. 네. 하이ってことで、今ね入ってきて無事、はい、最初のお客さんですけれども、とりあえず私はホットコーヒーとカイマックブレッドってやつですね。今日これが食べたくて来たの、カイマックブレッド。コーヒーはね、その何、この豆から違うの、あの自分の好きなやつ選べて、こう酸味が強いやつとか、焼いた香りがなんていうの、こう強いやつとか、いろいろあるんだけど、あの聞けばね、いろいろ教えてくれますので、詳しくない人でも大丈夫です。ホットコーヒーが5500円ぐらいで、カイマックブレッドっていうとこが7500円、750円ぐらいでございます。じゃあね、コーヒーこう砂でやるときに呼んでくれるってことなので、はい、ちょっと待ってみたいと思います。さあ、ここでコーヒーができるらしいんですよ。
피를 추출하는 방식을 선택했다고 합니다. すごくない? 超不思議だよね。 맛있겠다. 야바이. 짜잔. はい、こちらが私がずっと食べたかったカイマックってやつです。 わあ、めっちゃ美味しそう。 食パンにこれをね、なんか蜂蜜となんだっけ、バター。食パンにこれを塗って食べるんですけど、 本当に美味しいらしいんですよ。 じゃあ食べていきたいと思います。 とりあえず私このホットコーヒーと、そうさっきのカイマックね。 あ、めっちゃ匂いいい匂いする。猫舌なので、蓋開けときます。じゃあ、このトーストに、つけて食べるね。いやー、ずっと食べたかったの。じゃーん。わー。じゃあ、いただきます。 めっちゃ美味しい。蜂蜜バターパンの超美味しいバージョンみたいな感じ。あ、コーヒーうまっ。これはね、たっぷりこう乗せて食べた方が美味しい。 マジで美味しい。はい、ということでごちそうさまでした。まあ食べ終わってないけど、ということで今回の美容室行く前の Vlog どうだったでしょうか。まあね、桜も見れたし、最初のキンパもめちゃめちゃ美味しかったし、このね開幕もめちゃめちゃ美味しかったし、もう来たいカフェに来れて本当に いいです。ということでもう日本はね、桜が葉桜になっちゃってるということで、どうやら北海道と同じような感じっぽいですね、気候が。ということで今回は病院前の朝ごはん、そして行きたかったカフェの Vlog でした。それでは今回もご視聴ありがとうございました。 그러면 오늘은 여기까지. 終わり。ですよね。